いよいよ発走です。スタートしました。大きな出遅れはありませんでした。さあ先手を奪うのはどの馬か。予想通りアナゴさん先頭です。これを追ってゼルバーグ、さらにはペイオーシリウス、2番アルナシーム、その後ろ。この辺りで各馬第1コーナーに殺到していきました。先手を取ったのはゼルバーグ、間が空いてワールドリバイバル、その外からソレイユビータ、ここにつけたのがセオ、これに続いてエピファニー、この位置にエルトンバローズ、内からカテドラル、外にはボーデン、タガノパッション、すぐ後ろ、その外に日本ピロキーフ、最後方にロングラン。ここまでほぼ平均ペースで進んでいます。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。各馬鮮やかな芝生を蹴り上げて進んでいきます。さあ先頭はペイオーシリウス、まだ粘っています。外を通ってゼルバーグ、間を挟んでチェオ、3番手後続も追い上げていきます。ゼルバーグ先頭、その外からはチェオ、離れてペイオーシリウス。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。チェオ先頭、外にチェオ、エルトンバローズ先頭です。チェオ差はほとんどない。チェオチェオ勝利です。2着はエルトンバローズ、3着にエピファニー。チェオ見事このレースを制しました。スタートしました。チェオこれはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくチェオ行きました。続いて前へ行くのはソレイユビータ、さらにはゼルバーグ、1番ペイオーシリウス、その後ろ。この辺りで各馬第1コーナーに入っていきました。ゼルバーグ先手を取りました。少し離れてアルナシーム続いています。その隣にアナゴさん、これに続いてワールドリバイバル、間が空いてエピファニー、並んで7番エルトンバローズ、その横にボーデン、内からカテドラル、その外から日本ピロキーフ、その後ろからはタガノパッション。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。これは縦長の展開です。最後方にロングラン、各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。この辺りで各馬第3コーナーに入ります。さあ先頭はチェオ、チェオさらにリードを広げました。2番手はゼルバーグ、間を挟んでアナゴさん、3番手。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。さあ先頭はチェオ、さあ直線に入りました。ここの直線は短い。先頭にチェオ、エピファニー、ここからが勝負どころ。最後の追い比べ、先頭はエルトンバローズ、エピファニー、エルトンバローズかわす。エルトンバローズ1着、エルトンバローズ2着、エピファニー、3着にセルバーグ、エルトンバローズ見事このレースを制しました。スタートしました。横一線綺麗なスタートを切りました。まずは先行争い、予想通りアナゴさん先頭です。これを追ってゼルバーグ、カテドラル、後ろからになりそうです。前に戻りましょう。この辺りで各馬第1コーナーに向かっていきます。ゼルバーグ先手を取りました。これに続いてペイオーシリウス、その外にアナゴさん、内を通ってアルナシーム、その横にワールドリバイバル、外にはチェオ、これに続くのがソレイユビータ、カテドラル、そのうちに続いています。その外からエピファニー、外を通ってロングラン、並んで13番日本ピロキーフ、先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。すぐ後ろにエルトンバローズ、その後ろにボーデン、しんがりからタガノパッション。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。さあ先頭はまだ3番ゼルバーグ、2番手はアナゴさん、後続集団も追い上げにかかります。ゼルバーグこのままいけるでしょうか。間が空いてチェオ、さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所。1番前にはセルバーグ、外から追い上げてくるエピファニー、残り 100m、 セルバーグ残れるか。エピファニーかわす。エピファニー1着、エピファニー日本プロキーフ2着に入ったか。3番手にはロングラン、エピファニー見事このレースを制しました。スタートしました。勢いよく飛び出したのはアルナシーム、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してアルナシーム花に立ちます。その後ろからはアナゴさん、この馬も上がっていく構えです。ロングラン後ろからになりそうです。前の方からもう一度見ていきましょう。先手を取ったのはゼルバーグ、その後ろにアルナシーム、ペイオーシリウス、すぐ後ろワールドリバイバル、それに続きますアナゴさん、その前に進出、大きく離れましたソレイユビータ、その後ろにチェオ、この集団にエピファニー、これに続くのがエルトンバローズ。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。これは縦長の展開です。日本ピロキーフ上がっていきました。すぐ後ろにタガノパッション、その横にボーデン、この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。この辺りで先頭が変わりました。アルナシーム、外を通ってアナゴさん、後続も追い上げていきます。
さあ先頭はアルナシーム、間が空いてセルバーグ、セオン、その後ろ短い直線に入って、後続は届くかどうか。一番前にはアルナシーム、後続とは3馬身以上、さらに突き放します。カテドラル、これは届かないか。アルナシーム先頭だ。アルナシーム1着、カテドラル2着です。勝ったのはアルナシーム、このレースを制したのはアルナシーム。スタートしました。各馬まずまずのスタート。さあ花を切るのはどの馬か。予想通り先手を取りました7号さん。2番手にはエルトンバローズ、タガノパッション。どうやら後方からの競馬、この辺りで各馬第1コーナーのカーブに入ります。前の方からもう一度、先手を取ったのはレイオーシリウス、セルバーグ、それに続きます。これに続いてワールドリバイバル、隣にはアルナシーム、外を通って7号さん、この集団にセオ、これに続くのがソレイユビータ、エピファニー、そのうちに続いていますエルトンバローズ、この馬もこのグループ。ここまでほぼ平均ペースです。ここにつけたのが日本ピロティーフ、その後ろにボーデン、内からはカテドラル、外にはロングラン。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。ここでセオ先頭に変わりました。内からレイオーシリウス、間を挟んでセルバーグ3番手、後続も追い上げていきます。セオ先頭、離れてレイオーシリウス、並んでセルバーグ、さあ直線に入りました。ここの直線は短い。セオ先頭です。外から日本ピロキーフ先頭、アナゴさん叩き合いになるか。日本ピロキーフ先頭を保てるか。日本ピロキーフ2着争いを制したのはアナゴさん、3着はロングラン。勝ったのは日本ピロキーフ、このレースを制したのは日本ピロキーフ。スタートしました。各馬揃ったスタートです。さあ花を奪うのはどの馬でしょうか。予想通り先手を取りました。レイオーシリウス、2番手にはアナゴさん、さらにはセルバーグ、12番セオ、その後ろ。この辺りで各馬第1コーナーに殺到していきました。先手を取ったのはレイオーシリウス、少し間が空いてワールドリバイバル、黒の帽子アルナシーム、その後ろ外を通ってソレイユビータ、これに続くのがエピファニー、ここにエルトンバローズ、その後ろにボーデン、その隣に日本ピロティーフ、内を通ってカテドラル。これは少々ハイペースです。展開への影響はどうでしょうか。先頭から最後方までおよそ8馬身、各馬一塊です。タガノパッション、その前に進出。この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。この辺りで先頭が変わりました。セオ、内からアナゴさん、間を挟んでセルバーグ3番手、後続集団も追い上げにかかります。さあ先頭はセオ、離れてセルバーグ、さあ直線に入りました。ここの直線は短い。先頭を行きますセオ、しかしその差はわずか。ここが踏ん張りどころ。セルバーグ先頭、セオかわす、差が開いていきます。先頭はセオ、1着でゴール。セルバーグ2着です。その後ろにアルナシーム、セオ見事このレースを制しました。